本当お久しぶりですね。きちんと裏を取ってください。じゃないとまた一つ不幸な事件を増やすことになる。運命って信じますか？奇妙な縁ですね。もう先生、正直に言って、やっぱりどこか悪いの？やめろ！あんたは解決が待たれる多くの事件の邪魔をしてるんですよ。早期解決といい加減な捜査とは違う。